ウィスどうもちはやです。マリオメーカー2やっていきたいと思います。さっき朝ゴミ出しに外に出たんですけど、大会の日の朝って感じだった。空気感が伝わるかなこれ。運動部の人とか部活の大会の日の朝こんな感じの空気だったなっていうのを感じられたんですけど、5月の8日外出た人いますかね。朝に伝わるかなこの感覚どうなんでしょうね。ということで早速遊んでいきましょう。こちらツイッターでいただいたコースです。10倍速ぶんぶん退治 1K にて、僕がバイトのために借りたシェアハウスには魔物が住んでいるっていう一文とともに送られてきました。ベストタイムまっちゃんだ。マリオメーカー1から知ってる方、よーし行こう。10倍速で動くぶんぶんってことでよろしいか。そういうことなのか。え、10秒しかないのか。お、いやむずいだろこれ、やばっ1K 狭すぎる。10倍速で動くっていうわけではないのか。いやでも10倍速で動くブンブンと戦ってみたいな。いやこれでもどうしよう、どうやって倒せばいい。やばいな、あのクソ弱の部分がめちゃめちゃ強く感じるぞ。やばいなこれ、あのクソ弱の部分がめちゃめちゃ強く感じるけど、俺はもう見切った。見切ってなかった。今ので踏んで勝ちだと思ってた。まずか、踏めねえのかこれ。え、踏めないこれ。これすげえ大事になってくる。これ踏めないとなると、本当にきついんだけど。え、これ踏めないのか。やーばい、これは。これはクリアできる気配がない。いや、踏めないか。これ端っこに行ったらどうなる？お、踏めた！待って！踏めた！踏めた！踏めたんなら勝ちだったじゃん。いや、勝ったわ。これ踏めるっていうのが分かったんだ。勝った。勝った。勝ち、勝ちゲー。よっしゃ勝てたわ。いや、1K のブンブン戦、くっそむずいじゃん。うわぁ。これはやばいね。最強のブンブン発見したね、これ。いやー、このブンブンがさらに10倍速で本当に動いてくれたら最高に難しくなるんだけどな。いいな、最強のブンブンを発見してしまいました。そうか、狭い空間で戦うと難しくなるんだな、ブンブン。いいね。これはいい勉強になったな。高評価チャレンジ。人気ランキングとても難しい第4位のコースです。ウィンターバインズ。Yes! ウィンターバインズ。OK? クリア率 2.27。6回以内にクリアしたらぜひ高評価残していってください。お願いします。じゃあ行きましょう。踏んで、乗って、ツタが出てくるんだろ？バインだからそうだよね。Yes! Yes! ウィンターバインズ。Yes! Yes! OK! 出てこなかった！想定外。ポンポンポン。ここで蹴飛ばして、ここアップで。待って、誰だけど誰だ、すんな。これはダメだ。ここは無理だ。届かねえ。残念賞。一気に行かないといけないんだ。やべえな。6スポアップしないから、違和感が半端ねえ。よいしょ。危ねえ、今の死んでないのか、ありがてえ。届け。いや、中間 OK! サクッと行きましょう。ポン。あ、ポン。OK。あ、ポン。ワンスアポンアタイム。ワンスアポンアタイム。OK。こういうのは大丈夫。こういうのアップしなくてもいける。体が覚えてる。体が覚えてます。OK。セクション2も突破かな？よし。さあ、キラー出てきますね。キラーのタイミングで乗って、はい。はい。いやー、マジか。オフ切り替えて乗って、ん？ん？これ、複数回だな、多分。あのオフ、複数回切り替えるぞ、俺の予想。ポン。うわ、ダメかも、もう。こうじゃない？ほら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 。うわ、これむずいだろ、マジかよ。やばい、これ何回目？ 4？ 5？ ちょっと待ってね、一回耐えます。パタパタが下に行くの。見計らって。うわぁ、うわ、なんでそこでミスるの。くそー、もったいねえ。いや、むずすぎ、ここ。あぶねえ。集中。もう多分ミスれないはずだから、そう何回も。本気で、行かないとダメでしょ？いやー、どうだ？これゴールだったらめっちゃありがたい。まだ続くよね、そうだよね。これ多分、うん、被ってくのかな？一応被ろうか。これ多分走りっぱで大丈夫なやつだな。オッケー。オッケー！やったー！高評価チャレンジ成功！
訳あり個数攻略コーナー。マルチプレイヤーインガナットシェルエンドゲーム。クリア率 0% ですね。投稿、すごいね。1年は経ってないか。けどまあ、半年くらい経ってクリア者が出てない。クリアした数っていうか、チャレンジした数も異常に少ないですね。遊んでいきますかです。前、ラストバッドレベル。やばい、やばいってこと？ Hope you think that was a worst level ever。 まあ、とにかくやばいんだろうな。すごく意地悪なコースを作ってるってことでしょ？なるほど。でもさ、ここにゴールあんじゃん。ってことは鍵ドア入ったら勝ちじゃん？んで？これさ、でもじゃない？あれ？普通に箱置いて、大ジャンして終わりなんじゃないの？違うんか？え？一回じゃないか、離れたじゃん。どうやって？どうすんのこれ。ファイヤーで。オッケー、ファイヤーで倒した方が楽。くそ。ファイヤーキープがいいんだが。これ多分クッパ倒さなきゃダメなんだよな。これ食らうな。待って、戦いたいんだけど。猫はめちゃめちゃ時間かかるからな。そう、ファイヤーがいいんですよね。多分これ鍵必要だ。ジャンプせずにクッパ倒して鍵が必要なパターンのコースある。無敵時間を利用してガンガン攻撃していく。ケツから攻撃。さあこのファイヤー大事にしたい。ということで一回左に寄せます。逃げます。食らいつつファイヤー取りつつ、ちょっと一回、アリ兵たちが邪魔だから。あーダメだ。これはしょうがないな。あんまりアイテム取んない方がいいですよね。攻撃する手段がなくなっちゃうから。でも、しょうがないか。あ、来た、ファイヤー。いやー、速攻食らっちゃった。ごめん。もったいなすぎる。ここ、チャンス。あー、一匹でも一回倒したかったな。このファイヤー大事だぞ。このファイヤーめっちゃ大事。タイミングゼータ、あっぶねえ、生きた。うわー、くれたか。あと残り2つのファイヤー、まだ右にファイヤーあるんかな。ファイヤー取る前に一発の目標ダメージを与えておくべきだ。ジャンプできないってこんなに難しくなるんだな。やばい、時間がそろそろ危うい。ダメだ、食らっちまった。こいつ倒せるか。よし、オッケー、一匹。これは食らわざるを得ないか。ファイヤー吐かれると詰むんだよな。しょうがない、取ります。あ、まだあるアイテム。よし。あ、ジャンプしちゃった。最悪。間違えた、 Y ボタンと一緒に B ボタン押しちゃった。指が大きすぎた俺の。一旦クッパ倒してみましょう。多分鍵は3つあるんだろうな。オッケー、鍵3つゲットしました。戻れ。ん、後ろ側も来たな。なんか倒しきれてないやつがいたか。さあ鍵3つ取った状態で、これ難しいんだよな。ジャンプしないでここ上がるのめっちゃむずい。今ジャンプしちゃったもんね。とりあえず先の情報見てみようぜ。どうなる？さあ、旅館入ります。いや、貫通していいんじゃない？多分。あるでしょ？あるよね、やっぱね。まず1個入る。一番右。これ外れですね。了解。ここ入っちゃえばいいんだよ。これでわかるはず。なるほど。右か2番目が正解ね。で、問題は、さっき入れなかった、隙間に入る方法はもう頭の中で考えた。お任せください。問題はクッパ倒せるかなんですけど、もうすぐ倒せそう。あー、これは、よし、倒しきった。よし、行こう。いや、みんな的にこれどう思う？訳ありコースだと思う。みんな的にはどうなんだろうな。さあ、俺の秘策が試せるかどうか。お、いけた！
そうか、ベルキャットで行けたのか。俺が思ってたのはね、別の行き方でしたね。多分これ、左に戻れば、アリヘイいるんだよ。だから、アリヘイにぶつかって、小さい状態で、進んで、あっ！うまい！うまかったらこれ、戻ったらやばいじゃん！猫だからさっき行けたのに。いる？うーわ、まずい！積んだ！積んでしまったー！いけないよ！いけないよ！バカ、戻んなきゃよかった。最悪だ。よし、オッケー。運よく、猫が取れるかどうか次第なんだけど。あの猫取れるかな？取れろ！取れない。取れないとなるとダメなんだよな。さっきほんと運良かったんだな、じゃあ。アリヘイ復活してないかな。倒しきっちゃったか？あー、ダメか。これうまくスライディングした。しゃがみ入れたら取れそうなんだけどな。取れねえんだよな。ダメか。ただー来たーよかった、取れたー。諦めなくてよかった。もう戻りませんよ。もう戻りません。さあ、土管入ります。右から2番目に綺麗に入んなきゃいけないんで。そこだけ注意ね。オッケー！勝ったろ。やったー！いや、これどう？みんな的に。訳あり？まあ、訳ありなのかな？微妙なラインだよな、これはな。みんなの評価が気になるな。訳ありだと思う人はぜひコメント残してくださいね。いつも動画見てます。これからも頑張ってください。ありがとう、みよっち。遊ばせてもらおう、コース。うん、俺コースプレイしてんな。あーね、これあれか。新着コースを漁ってた時に遊んだんだ。お、じゃあスピランやるか。ベストタイム39秒、40秒。どっちも、まあ同じくらいか。じゃあ、これから行こうか。コメント欄見てるとやっぱスピランって根強い人気があるんだなっていうのがよくわかるんだよね。みんなスピラン見たいっていうのはちらほらやっぱ見るんだよね。多くはないかもしれないんだけど。だからじわじわスピランはやっていこうかな。みんな的にスピランはやっぱ見てると楽しいのかね。爽快感ある。そういうこと？あ、かぶってくのか。うっ、ショートカット。赤コインとかもないから外かいけるんじゃないかな。1個持ってきます。あー、脱がされた。かぶってきたかった。うわかぶってかなきゃいけないんだ。ほい、オッケー、綺麗にはまった。はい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 。かぶる。出てこない。はい。オッケー。ショートカットしても大丈夫。こう。こうだね。オッケー。からの壁キック。食らいながら行って、ドア。からの？え？嘘？それ死ぬの？あ、そうか、死ぬか。あのつららを対策しないといけないんだ。どうやって対策しようかな。本当はこれ被ってきたけどね。それもできない。となると、止まる？オッケー。無理やり行った。中間ありましたね。三段ジャンプ。あ、ゴールだ。あのつららんとこどうやって行けば綺麗だったんだろう。下押しっぱなしだと絶対死ぬんだよな、あれ。じゃあ最後これやって終わりましょう。シェルジャンププラクティス。コメント欄にテクニック系のコースも見たいっていうのがちらほらあったから、これも遊んでいきましょうか。今回は壁当てかな、だよね。壁当ててからね、キャラクターを一回左向かせるといい感じでできるようになるんだよ。こんな。こんな。でね、その場でやるより多少助走つけてから投げてやってあげた方が、より、上手くなれるというか、より成功率が上がるかな。感覚的には。おっと。助走が結構大事かな。OK!OK!、OK、ここで中間で、これ持っていくんかな？ん？これは何だろう？これ多分左投げ？こう。違うな。オッケーオッケー、了解了解。最後のやつはね、これは俺あまり詳しくないわ。多分でも、高いとこで投げとけば。うん、いけるやつだ。オッケーオッケー。
そうだな、やっぱ高いとこで投げといて、やっぱ一回左向けてこうだな。うん、やっぱ一回左向くってのが結構大事なポイントかな。より成功率を上げるために助走をつけて高いとこで投げといてから一回左向いて、勢いを減衰させて、勢いを弱くさせて踏みに行くっていうか、踏みに行くというか、勝手に甲羅が来るイメージですかね。そんな感じでやるとより上手くなると思います。甲羅カビアテ苦手な方はぜひ練習してみてください。